おーい、アルバイトくん。この荷物の集荷の電話を入れといてね。大変や。うわ、殿様、いかがされましたか？僕が、寒いから、キャンプは嫌だと言うんだ。このままでは、春まで一緒に、キャンプに行けぬではないか？何か良いものはないか？仲がよろしいことで、愛妻家ですね。わかりました。良い焚き火台があります。天幕デザインの、トンビはいかがでしょうか？なんや？それは、詳しく教えてくれぬか？承知いたしました。天幕デザインのトンビは、沖縄のシーカヤックの著名なガイドさんが、自作で使っていたものを製品化されたものです。現在人気のかまど型焚き火台が広まる前から使用されていた焚き火台です。ほう、達人が経験から生み出した、オリジナルの焚き火台ということなの。その通りでございます。かまど型にすることで、風の影響を受けにくく、カヤックのツアー中でも調理しやすいように、しっかりした五徳がついています。また、人数が多い時には、風防を外して、周囲からも日に当たれるようになります。収納も平らになるので、積載には困らないサイズになっています。さすが達人が考えておるの。いろいろ便利そうだ。しかし寒さとは関係あるのか？もちろんです。3方向が囲まれていて、リフレクターの役割をするので、熱が全面に集中します。また、空気の流れが良く、炉内で竜巻状に空気が流れるので、火の勢いが非常に強くてあったかくすることができます。使用していると、暖炉の前にいるような感覚になれます。なるほど。熱が反射して前に出れば、あったかそうだの。はい。しかしアキンドが感じている魅力は、調理のしやすさです。火力が強いのはもちろんですが、五徳が広いので、場所によって火力を使い分けられ、ケトルなどを保温しておくこともできます。また、使い方によっては、棒を渡してクッカーを吊るすようにできたり、お肉を吊るしながら焼けたりと、いろいろな調理方法ができるようになります。発想次第で面白い使い方ができるのも魅力です。炎で温まりながら、温かい料理を作り、保温で温かい飲み物がいつでも飲めるのは良いの。熱燗をかけておくのも良さそうや。大きさはどのくらいや？組み立てたサイズは、420×405×540mm で、収納サイズは、420×310×35mm です。重さが 4.81kg なので重量級の焚き火台に属します。少し重そうだが、車で運べれば問題ない重さなの。はい、焚き火台も、シチュエーションで服を変える感覚で、使うものを選ぶと、一層楽しめます。ただトンビは、使っているうちに、ロストルが曲がってくるので、その覚悟は必要です。公式 HP には、直し方も紹介されています。使用レビューとともに貼っておきますので、チェックしてみてください。気に入った。これをいただくとしよう。お題はここに置いておくぞ。これは、ありがとうございます。ついでにと言ってはなんだが、次のオクトのキャンプでは、その方が料理をしてくれぬか？せっかくのお二人水いらずの時にですか？おや、その方は自然サイドのようなものだから、一緒に追っても良いではないか。それに、うまいものも作ってくれそうや。ほれ、参るぞ。早くついて参れ。さすがに居づらいですぞー。